こんにちは、横道それ太郎です。さあ、始まりました、ハードボイルド60分1本勝負。この番組では毎回1点、ハードボイルドの作品を取り上げて、60分以内に全力で語り尽くしていきます。もう年が明けて結構時間が経ってしまったんですが、今年最初の配信をやっていきたいと思います。まあ、明けましておめでとうございますとちょっと言いにくいような、雰囲気なんですけども、まあ、新年早々結構大変なことになってしまって、まあ、僕も普通に配信をするべきかどうかちょっと悩んだんですけど、まあ、僕にできるのはいつも通り、こういう風に配信をして、まあ、少しの間、気晴らしをしていただくことぐらいかなと思ったので、まあ、いつも通りやらせていただこうかなと思います。ということで、まあ、嫌なことが続いている新年なんですが、まあそういう時はこう、遠い時代に思いを馳せるというのもありなのかなと思いまして、今回はですね、西部劇とハードボイルドの連続性と断絶という話をしたいと思います。ハードボイルドと西部劇、まあ映画に限らずですけども、まあ小説、西部小説、西部劇との連続性というのは結構いろんな、批評家だったり研究者が指摘していることなんですが、まあ、つまりハードボイルドを考える上で、ウエスタン、西部劇について考えることは非常に重要だというところなんですが、まあなかなか今までそこの、ハードボイルド全史としての西部劇というのを整理してなかったなというのがあるので、一旦ここでそのあたりについて整理してみたいと思います。まあその中で西部劇とハードボイルドとの、まあ繋がっているところと、また違うところっていうのも見えてきて、そこがまあ今後ハードボイルドを考えていく上でも重要になっていくかなと思ったので、そういう回にしていきたいと思います。まあ、いろんな文献を今回も参考にするんですが、まあ具体的な引用箇所は概要欄の方に貼っておくのと、西部劇に関して映画の方で、一番参考にしたのが吉田裕明さんの西部劇論、その誕生から終焉までという、著作があって、日本語で読めるものに関してはこれは非常に必見の文献かなと思いましたので、ご興味のある方はそちらを参考にしてください。全体の構成としてはですね、まあまず、はじめに西部劇について話す上で必要な歴史的な知識というのをちょっとざっと整理したいので、西部開拓時代の歴史の話をざっとして、そこからまあウエスタンの西部劇の映画の方の歴史を超高速でまあざっと見ていって、吉田裕明さんの本の中から、ウエスタンの特徴というのを見ていく。で、その後で、いくつかの重要な、概念を紹介しながら、西部劇とハードボイルドの連続性について触れて、最後に、断絶。まあ、その二つのジャンルの違いっていうのはこういうところなんじゃないかっていう僕なりの考えを示していくという構成でいこうかなと思ってます。とりあえず今まで調べたこととか考えたことをこうまとめておこうかなという意味もあって、とりあえず今分かっているところまでで、お話ししようかなと思っています。それではまず西部開拓時代の話に行きたいと思います。まあ、アメリカの西部開拓時代がいつからいつまでというのかは結構著作によってまちまちで一致しているところがないのかなという感じがあります。先ほど触れた吉田裕明さんの西部劇論では、精神運動、まあ東海岸ですね、アメリカの大陸に、まあ東側から、こう、ヨーロッパからの入植者が入ってきて、まあ徐々に西の方向にこう、開拓が進んでいくっていうことなんですけど、その精神運動というのが盛んになるのが、1783年の独立戦争終結以後のことであるというふうにしています。まあそこをスタート地点に見るか、まあそもそもアメリカの歴史自体が結構開拓の、こう東から西へと進んでいく開拓の歴史でもあるので、まあ1620年の、メイフラワー号上陸とか、その辺からをこうスタートと見るのかっていうのは結構、本によってまちまちっていう感じですね。ただ西部開拓時代の終わりに関しては、1890年に、国勢調査局がフロンティアの消滅という宣言を出していて、フロンティアっていうのはその、まあ、ここからここまでアメリカ人がこう入植しましたよっていう、人が住んでますよっていうラインをこう結んでいくと、まあ、目に見えない線みたいなものがこう縦に引けるんですけど、それがついにこう
一番西端まで行って亡くなってしまいましたよという、そういう宣言が出るのが、まあ90年で、まあここが、まあフロンティアの消滅であり、西部開拓時代のまあ最後っていうふうに見る見方が結構、ここに関して一致してるのかなという気がします。今回はまあその吉田博明さんの考えにのっとりまして、1775年から独立戦争、まあイギリスから、アメリカが独立するためのまあ、その、植民地と本国の戦いですね、というのが始まります。そこから話を起こしていこうかなと思います。で、これがまあ83年まで続くんですけど、その独立戦争中に1776年、アメリカ独立宣言というのがなされます。で、今でもアメリカの建国の年というのはこの、76年に設定されているようです。で、まあ、最終的には1783年、まあ、その、独立戦争終戦の年ですね、に出された、まあ、パリ条約というので、イギリスもアメリカの独立というのを、正式にというか、まあ、イギリス側も承認したというふうになっています。はい。で、1785年にこういう地方というのが出されます。これはですね、東部13州の西端、西の端のアパラチア山脈以西の土地、を分譲するための法律ということで、これによってですね、要はその、まあ、東から西へとこう開拓が進んでいくんですけど、まあ、政府からその公有地っていうのを買い上げることが可能になったと、まあ、オフィシャルに買い上げることっていうのが可能になって、で政府的にもそれによってあの収入源が得られるようになって、まあ、どんどんその開拓が進むための、まあ、後押しになったっていう法律ですね。ただこの時点ではまだまだその、まあ、一般の農民が土地を買うには、こう、単価が高すぎて、まあ、結局はその大地主が、まあ、土地を占有して、まあ、農民を弾圧するみたいなことも起きて、まあ、その辺のことも結構西部劇の映画なんかでも描かれていくっていう、まあ、その法律ですね。1787年に北西部政令というのが出ます。これは人口が一定数に達した土地を準州、ついで州へと昇格していくっていうまあ法律で、要はオフィシャルにですね、西に進めば進むほど新しい州っていうのが、作れるようになったよというのが、まあオフィシャルに決まったという法律ですね。これも、まあどんどん西に進む人の動きというのを促していくことになります。1803年、フランスからミシシッピ以西の地区、ルイジアナが、割譲されます。これは現在のアイオワ、アーカンソー、オクラホマ、カンザスなど15州にまたがる非常に広大な地区だったということで、まあ、一気に大きなスペースが、まあ、未開地として、開けてくるということで、これもまた開拓が進む要因になっていきます。それから、まあ、西部劇に、関わりが深いところで言うと、1835年から36年の間にテキサス革命という、ことがあります。これはですね、当時メキシコ領だったテキサスに移住していたアメリカ人が起こした独立運動で、まあ、既成事実的に住み着いていたアメリカ人とメキシコの側で、まあ、戦争が起きて、この戦争中に、まあ、有名なアラモの戦いというのもありました。まあ、これは結構西部劇にも、描かれるもので、まあ、アラモトリデっていうものを舞台にして、そのテキサス軍側とメキシコ軍側が戦って、まあ一部の人間をほぼ除いて、アメリカ側が敗北してしまうっていう戦いで、まあこれを機にリメンバーアラモっていう言葉が有名になったりとかして、まあまだその当時こう、州単位とかっていう、枠組みで結構ものを考えていたのが、アメリカ人みたいなそのナショナリズムっていうのがまあこの戦いを機にこう生まれる一つの契機になったっていうふうにも言われているみたいですね。最終的には1845年にテキサスがアメリカに併合されます。それからこれも非常に重要なんですが、1848年にカリフォルニアに金鉱が発掘されてゴールドラッシュが起きます。まあそれまではまああんまりカリフォルニアまで一番西の端っこまでこう人が行くメリットがなかったんですけど、一気にそのこう金が発見されることで、一番西端まで人の動きというのが促されていくということが起こります。1861年から65年の間にはアメリカの南北戦争が起きます。まあこれも西部劇に非常に多く描かれますし、
重要なバックグラウンドかなと思います。まあ、奴隷を法律的にその、オフィシャルに認めるかどうかっていうところが、まあ、争点になった戦いになります。その間に、1862年にはホームステッド法というのが制定されまして、まあ、これは、160エーカーの土地に5年間定住することができれば、無償で農民にその土地が払い下げられるようになりましたよという、まあ、法律で、まあ、これによって、どんどん農民のその、西へと進んでいく動きというのがさらに加速していきます。まあ、160エーカーっていうと、まあ、東京ドーム14個分に相当するそうで、まあ、相当な数が、一世帯に与えられたんだということになりますね。まあ、これも非常に西部劇的には重要な出来事というか、まあ、事象なんですが、1866年、ロングドライブ、あるいはキャトルドライブと呼ばれる、現象が始まります。西部劇というとガンマンのイメージが、ガンマン、あるいは、まあ、カウボーイって言った方がいいか、のイメージがあると思うんですが、まあ、チョッキ着て、カウボーイハットかぶって馬に乗ってて、なんか銃を持っているっていう、こう、ふんわりしたイメージがあると思うんですが、まあ、その元になったのが、まあ、この文化現象というか、まあ、一つの現象で、カウボーイって普段 何をしてるんだろうって思うかもしれないですけど、まあ、あれは、まあ、イメージの元になっているのは牛飼いなんですよね。で、このロングドライブっていうのは何かというと、テキサスとか南の方で非常にこの、牛がですね、大量にこの群生しているということが、まあ、分かって、で、それを、まあ、東部の州だったり、西部の州だったり、まあ、都市部にこう運搬していくと、非常に高値で売れるということが、まあ、判明するんですよね。まあ、南部の方だと牛がいっぱいいるので、そんなに牛一頭の値段は高くないんだけども、まあ、それを牛が少ない州に持っていくことで、まあ、利益を出すっていうことができるようになったということで、それをですね、まあ、少人数の、まあ、カウボーイたちが、まあ、大量の牛の群れというのを引き連れて、鉄道の駅までですね、まあ、この当時まだ、鉄道網が完全には整備されていないので、まあ、テキサスから、非常に遠いところまで、ダッチシティとかが有名だったみたいなんですけど、まあ、北に向かって、かなりの距離をこう北上して、で、その、まあ、積み込み駅ですね。牛を積み込むことができる駅まで運んで、で、そこから、東だったり、西の都市部へと、牛を運んでいく。で、その積み込み駅まで牛を運び終えたカウボーイたちは、ちょっとしたその、酒を飲んで、大騒ぎして、で、また、こう、南へと戻っていくみたいな、そういう、現象というのが起きて、で、それがまあ、無法者たちがいっぱい溜まっている、ああいう酒場がある、汚らしい、こう、街の感じであるとか、まあ、西部劇で、よく描かれるような街の風景とかっていうもののイメージの、ソースになっているということらしいんですよね。それがまあ、ロングドライブと呼ばれる現象です。ただ、これが、まあ、66年、まあ、南北戦争が終わるのが65年なので、その後から始まって、80年代には集結するってことで、まあ、20年ぐらいの非常にごく短い期間に行われたことなんですけども、まあ、それが、100年以上続く、こう、西部劇っていうジャンルを生み出したって考えると、ちょっと、まあ、不思議だなっていうところではありますよね。それから、1869年、大陸間横断鉄道が、初めて開通します。1880年代後半、ダイムノベルの流行が始まります。まあこれも、ダイムノベルっていうのはまあ非常に当時安価に買うことができた小説で、まあその手の廉価版の読み物で言うと、ハードボイルドファン的には、パルプマガジンが、まあよく知られてると思うんですけど、パルプマガジンが流行する前に流行した出版形態という感じですね。まあ、これの中心になったのが、まあ、西部劇、西部物というのが、まあ、よく描かれたという話で、まあ、ガンマンのイメージの普及に、これが非常に深く関わっていると言われています。ちなみに、1869年のニューヨークウィークリーに、バッファロービル、まあ、実在のカウボーイなんですけど、彼が初めて主人公として登場していて、まあ、西部開拓時代のヒーローということになりますね。
そして1903年には世界初めての西部劇映画、大列車強盗が公開されます。というのが、ざっと、まあ、西部開拓時代の、一つ忘れてました。そして、まあ、その前にですね、1890年に国勢調査局が例のフロンティアの消滅宣言というのを出しています。ということで、まあ、非常にざっくり見てきたんですけども、まあ、大体、ウェスタンの映画を見ていくとわかるんですが、まあ、この、アメリカ南北戦争を終結後から、まあ、フロンティア消滅宣言が出る、まあ、前までの、まあ、大体30年ぐらいの期間のどこかというのを、まあ、舞台にしていることが、まあ、多いかなというふうに、まあ、されてますね。はい、次にですね、ウェスタン西部劇の映画の方の歴史を、まあ、超高速で見ていきたいと思います。主に参照したのは、吉田博明さんの研究書なんですけど、まあ、適宜映画辞典とかからも、まあ、参考にしているので、まあ、そこら辺の記述はちょっと混ざった感じにはなってしまうんですけど、ご了承ください。1903年大列車強盗が公開されます。まあ、これはさっき、触れた部分ですね。まあ、これを最初の西部劇映画っていう風にする、文献は、まあ、非常に多いと思います。1939年ジョン・フォードの駅馬車が公開されまして、活劇メインのジャンルにドラマ性を導入することに成功したと言われています。まあ、大体どの文献でも40年代から50年代をウェスタンの最盛期的なニュアンスで触れているものが多いかなというふうに思います。まあ、先ほども触れました、ジョン・フォード監督だったり、アンソニー・マン監督、ハワード・ホークス監督、サミュエル・フラー監督、などが、まあ、この時代の最盛期の映画監督として、言及されます。まあ、この時期に大体その、まあ、なんでしょうね、この西部のどこかの田舎町というのを舞台にして、悪者がいて、で、流れ者がやってきて、まあ、その町を救って、まあ、去っていくのか、そのコミュニティに定住するのか、みたいな、その西部劇の基本フォーマットというのが、まあ、固まっていった時代ということになると思います。1950年代、ノワール西部劇の台頭という現象が起きます。これは吉田博明さんの文献に非常に詳しく載っていて、まあ、ハードボイルド的にも、非常に興味深い現象なんですけど、要はそのノワール、犯罪映画を撮っていた、監督たちが西部劇の分野に進出するというか、まあ、両方を撮る監督というのが、まあ、出てきて、それまでの割とアクション路線というか、迷路快活だった西部劇にちょっとこう暗い影が差し始める時代というふうに、言われています。まあ、ラモール・ウォルシュだったり、アンソニー・マン監督というのが、まあ、代表的な監督として言及されていました。実際、この時期のラモール・ウォルシュ監督の死の谷という作品、これは1949年の、作品で、まあ、ウォルシュ監督が、まあ、以前に撮ったハイシエラというノワール映画の、まあ、西部劇版のセルフリメイクという形で、まあ、非常に面白かったんですけど、現代を舞台にした犯罪映画だったものを、こう、西部劇に、こう、自ら翻案したというもので、まあ、そこの、やっぱりノワールと、まあ、ノワールないしハードボイルドと西部劇のこの食い合わせの良さというか、割かし入れ替え可能であるみたいなところが、まあ、この時期すでに現れていて、まあ、非常に面白いのかなというふうに思いましたね。で、また50年代の話として、50年代初頭ですね、まあ、ネイティブアメリカンを悪役としてのみ描くことへの反動から、まあ、プロインディアン映画っていうふうに言われてるんですけど、そのネイティブアメリカンが主人公だったり、わりかしその重要な役割を果たす映画というのが、まあ、いくつか作られます。僕が見た中だと、折れた矢っていうふうな映画があったんですけど、まあ、これは、まあ、ネイティブアメリカンを主人公にしたというか、まあ、ほぼほぼ主人公みたいな感じではあったんですけど、まあ、主人公の白人のカウボーイが、まあ、非常にそのネイティブアメリカンへの尊敬に溢れている男で、まあ、彼の努力によって、外交的な努力で、まあ、だんだんその、ネイティブアメリカンとの協力関係が、こう、勝ち取られていくみたいな、そういう映画でしたね。なんでしょうね。まあ、ただの悪役としてのネイティブアメリカンではない、まあ、人間としてのネイティブアメリカンというのを描こうっていう意思が感じられる映画だったと思います。これは51年の映画ですね。
はい、60年代に入りますと、まあ、アメリカンニューシネマの影響というのが西部劇にも、及び始めます。まあ、この時期の映画としてはジョージ・ロイ・ヒル監督の明日に向かって撃て、これが69年。サンペキンパー監督のワイルドバンチ、これも69年なんですけども、そのあたりが有名かなと思います。で、後者のワイルドバンチに関しては最後の西部劇というふうにも、呼ばれています。まあ、呼ばれている割にその後にも結構西部劇作られてるんですけど、まあ、アメリカンニューシネマ全般に言えることかもしれないですけど、その最後の第3幕からクライマックスにかけて、エンディングにかけての、わりかしその勝ち込み的な展開が非常に、まあ、この時期多かったのかなというのはありますよね。で、それによってまあ、そのエンディングのインパクトが非常に強い、映画が多いのかなというふうな感じはあります。まあ、西部劇映画というと、いくつか、代表作的な感じのものがあると思うんですけど、結構ワイルドバンチはその中でも有名で、僕も多分最初に見た西部劇の映画はワイルドバンチだったんじゃないかなって思うんですけど、まあ、西部劇の歴史的には、こう、最後の西部劇っていう風に言われていて、まあ、割とその西部劇斜陽の時代にこう、最後の輝きを放つみたいな、なんでしょうね、割とヒーロー然とした、まあ、カウボーイ像をこう打ち崩すような、割とダーティーな、こう、主人公たちっていうのを描いていて、でも最後には、その、アウトローみたいな男たちが輝きを放つみたいな、そういう映画になっていて。なので割と僕の中では、割と西部劇の終わりの方の映画っていうのを最初に見てしまったので、西部劇って結構暗いんだなっていう印象があるんですよね。まあでも、まあ実際、吉田裕明さんもこれはまあ著作の中で触れていることではあるんですけど、結構、まあ、そもそも西部劇っていうのには、アナクロニズムがあると。まあ、そもそも最初の映画が1903年に公開されているように、やっぱり、1890年にフロンティアの消滅宣言が出ているので、ある種その西部劇というのは、まあ、西部開拓時代が終わった後に始まった。まあ、それを、なのでその、ある種原理的にノスタルジーというか、まあ、そういう、もうすでにそういう自由な世界が終わってしまったみたいな、まあ、ちょっとその暗い影が、のようなものが、まあ、あるんじゃないかっていうことは、吉田裕明さんも触れてらっしゃいましたし、まあ、確かにそれは、そういうところあるのかなっていうふうな気はしますね。はい。70年代には、歴史修正主義的西部劇っていうふうな言われる一連の作品というのが作られまして、まあ、これは50年代の、ネイティブアメリカンを、割と立体的に描こうみたいな作品の、まあ、より、その傾向というのを推し進めたものっていう感じですかね。僕は小さな巨人っていう作品見ましたが、そうですね。まあ、ネイティブアメリカンと白人の側をこう何回も行ったり来たりする主人公の話で、まあ、どっちが善玉でもどっちが悪玉でもなくっていうその描き方をして、まあ、ネイティブアメリカンについても、こういろんな、なんか魔術が使えるだとか、そういう、こう、イメージみたいなものがあると思うんですけど、そういうものを壊しているし、まあ、ガンマンとか、アウトローとか、カウボーイたちの、まあそういう幻想、かっこいいヒーロー幻想みたいなのも、両方こう、壊そうとして、しかしその打ち壊す、こう、両者の陣営を反復する、その動きの中になぜかこの映画的な快感があるっていうちょっと不思議な映画で非常に面白かったですね。それから同じ70年代に、反西部劇っていう風に吉田さんは称してるんですけどっていうまあ、いくつかの作品が作られていて、僕はその中で好きだったのはモンテヘルマン監督の、断絶っていう映画と、まあ、コックファイターっていう映画で両方70年代なんですけど、まあ、これはでもまた次回にお話ししようかなと思ってるんですが、ネオウェスタンって言われているジャンルがあって、まあ、0年代以降にこう現代を舞台にしてるんだけど限りなく西部劇に近いみたいな、そういう、まあ、非常な田舎町を舞台にして、まあ、都会から断絶されたコミュニティを舞台に、こう、暴力に満ち溢れた、
犯罪の世界を描きつつ、まあ主人公のまあ市松の教授を描くみたいな、そういう作品があって、まあこの番組でも一回、ウィンドリバーを取り上げたと思うんですけど、テイラー・シェリダン監督の作品ですね。まあああいった、作品がまあネオウェスタンというふうに呼ばれるんですが、まあその先駆けみたいな感じがありますね。まあ断絶もコックファイターも、まあ両方とも現代の南部を舞台にしていると。あ、断絶に関しては別に南部ではないか。まあでも現代のアメリカを舞台にしていて、断絶はまあ若い、男二人が主人公で、何をしたいのかよくわからないけど、とにかくその、まあカーレースですよね。車の、しかもそのオフィシャルな、あの、レースではなくて、ノラレースをして各地を転々としていくっていう、まあ、ロードムービーみたいな感じなんですけど、まあ、途中、こう、若い女の子が、刺したる理由もなく、その二人に、こう、同行して、で、途中また、出会った、その、カーマニアみたいな中年の男と、まあ、どっちが、先にワシントンに着くかみたいな、まあ、そういう、レースみたいなものを約束するんだけど、真面目にやってんのかやってないのかみたいな、その、まあ、ロードムービーというか、レースムービーというか、そういう、まあ、不思議な空気感の映画ですね。まあ、ここまで来るとこれを西部劇と称していいのかっていうのは謎なんですけど、まあ、西部劇が、こう、東から西へと向かう、そういう開拓の方向性みたいなものが、まあ、直接描かれずも、ある種暗示されているのに対して、まあ、断絶は、こう、西から東へと逆の方向に向かっていく。まあ、しかも、その、男たちの、まあ、レースっていうのも、こう、だんだん、こう、なあなあになっていく、みたいなところで、まあ、西部劇っていうものの、こう、なんか、不可能性というか、挫折みたいなものを、まあ、描いているんじゃないかっていうふうに、吉田さんは評してるんですけど、まあもっと、映画とか物語そのもののなんか不可能性っていうか、一つの明確な物語に、こう、回収してしまうことへの、拒絶感みたいなものっていう、ちょっと、よりなんか深刻なものをこう、僕は感じたりもして、まあ、ちょっと話取れるんですけど、でも70年代のこういう、まあ、いわゆるニューシネマ的なものって非常に今の2010年代とか20年代のブロックバスターではないんですけど、こうアート系とか、まあそういう作家主義的な監督の映画になんかちょっと雰囲気似てるのかなっていう気がしていて、僕の中では70年代ってちょっと重要な時代なのかなっていうふうな気はしてます。まあ、この時代も多分アメリカで言ったら、まあ、ベトナム戦争があったりとか、ウォーターゲート事件があったりとか、非常にこの政治の、まあ、政治に対するその失望感みたいな、まあ、ものが大きかった時代だと思うし、まあ、それが生み出すなんか、映画っていうものを破壊していくことそのものを映画にするみたいな、その反映画的な方向性っていうのが、ちょっと今の、どういう物語を作っていいかわかんないから、とりあえず物語を壊していく様をその物語にするみたいな、まあ小説とか映画でもまあ結構そういう向きが強いかなと思うんですけど、まあその雰囲気に、まあ似たものを感じますね。まあなのでここから先現代の物語がどこに向かったらいいのかっていうことも、まあ70年代の映画がこうどう失敗したのか、まあ、失敗したのかどうかもわかんないけど、まあ、ある種これはこれでなんかある種のポエムとして成立してるような気がしますが、成功している部分、失敗している部分を含めて、こういろいろ学ぶところがあるのかなという気がしていて、まあ、ちょっとまた、70年代映画特集とかもやりたいなっていう気がしますね。特にこのモンテ・ヘルマンという監督が僕非常に好きなので、そんなに作品数も多くないから、いつか前作映画レビューとかも、やれたらいいなと思います。はい、すいません、ちょっと横道にそれましたが、90年代に、クリント・イーストウッド監督の許されざる者、これが92年ですね、が公開されます。で、吉田裕明さんはこれを、最後の西部劇というふうに称しています。
ワイルドバンチではなくっていうことですね。まあ、それは、許されざる者が、まあ、年老いたガンマの、まあ、要は西部開拓時代の黄金期を知っているけれども、今は、まあ、老いぼれているっていう、その、まあ、かつてのアウトローが、最後の一仕事をするっていう映画なんですけど、その中で、まあ、西部劇のこの神話みたいなものが、こう、打ち崩されていって、ある種ガンマのそのリアルな、こう、汚さみたいなものを、もう描かれていくんだけど、でもその様がエンターテインメントとして非常に面白いっていう、まあ不思議なバランスの映画で、まあこのバランスも、こう0年代以降の結構ネオウエスタンを予告しているようなところがあるかなという気がしましたね。西部劇っていうジャンルが作ってきた、そのお約束というか、まあ、ファンタジーをこう壊しつつ、しかしそれがこうエンターテインメントになっているっていう、非常に現代的な、雰囲気のする映画で、まあこれは僕は非常に好きでしたね。そして、0年代以降、ネオウエスタンが、登場していきます。まあこれに関しては吉田裕明さんは、まあ、イーストウッドの許されざる者が最後の西部劇っていう風に結構断言されているので、言及してないんですけど、まあでもモンテヘルマンをこの本の中で扱うんだったらネオウエスタンも西部劇に入ってきていいんじゃないかなっていう気もするし、吉田さんがテイラー・シェリダンとか、あとはコーエン兄弟のノーカントリーとか、ああいう映画をどう見てるのかっていうのはちょっとご著書を読みながらちょっと気になりましたね。はい、それが、超高速で振り返ってみた西部劇の歴史でした。次に、西部劇の特徴というのを、超ざっくり吉田さんの著作に当たりながら、見ていきたいと思います。まず、吉田さんの西部劇論の方からですね、西部劇には2つの極があるっていう話、をちょっと引用したいと思います。これ14ページからの引用です。西部劇にはアクション映画としての方向性と倫理を問うドラマとしての方向性とが存在する。ホークスとフォードはその2つの方向性をそれぞれ代表する作家なのであり、この2人を両極と捉えれば全ての西部劇はこの両極の間のグラデーションとして見えてくるだろう。というふうに言い切っていて、これはまあ冒頭の方で、まあ、ハワード・ホークスのリオ・ブラボーっていう59年の映画と、フレッド・ジンネマンの、まあ、昼の決闘っていう52年の映画っていうのをこう、比較するっていうところの文脈で出てきた文章なんですけど、まあ、ハワード・ホークスのリオ・ブラボーが非常にこの徹底して明るいアクションとしての、まあ、西部劇で、それが家にこう西部劇のイデアじゃないですけど、原型性みたいなものをこう描いているのに対して、フレッド・ジンネマンの、まあ、昼の決闘っていうのは、まあ、そこにこうノアール成分が入ってきていて、まあ、非常に暗い。まあ、老保安官が自分のことをこう恨んでいる犯罪者っていうのがこれからこの街に来るっていうのを知って、いろんな人にこう助けを求めて一緒に戦ってくれっていう風に頼むんだけれども、誰も味方してくれない。で、時々時計がクローズアップになって、その犯罪者が乗った汽車というのが近づいてくるっていうのがわかるっていう、非常にこうサスペンスフルな西部劇映画で、まあ、今回この回をやるために西部劇いろいろ見たんですけど、結局このマイルの決闘が一番好きだったかもしれないですね。非常にタイトで、現代的な感覚のある映画でした。はい、まあ何を言いたかったかっていうと、まあそういうこう、明朗快活な、まあアクション映画としての面と、まあ倫理を問うっていうのは、まあちょっとざっくりした言い方ですけど、そもそも西部開拓時代とは何なのかとか、西部劇っていうジャンルは何だったのかとか、まあそこで行使される暴力とは何なのかとか、あるいはまあ、その西部劇の世界に代表されるようなアメリカとは何なのかとか、そういうことを問うような、まあ、暗くて深い、方向性としての、まあ、西部劇みたいなものとの二極があるっていう、まあそういう理解でいいんじゃないかなという気がします。そして、同じ本の中から12ページから引用したいと思います。西部劇には個人と共同体との関係を問うという機能がある。古典的西部劇であれば、共同体の外ないし周囲にいる主人公が共同体と確執関係に陥り、その中に潜在する問題を炙り出し、解決した末に
共同体に入るか、あるいはそこから再び離れていくということが、言われてまして、まあこれもわかりやすい説明だと思うんですが、まあその一つの、まあ小さな共同体、まあ大体その裏切れた、こう開拓地にあるどこかの町っていう感じなんですが、まあそこが舞台になっていて、まあそこに流れ者としての、主人公っていうのがやってきて、その町が抱えている問題っていうのを、こう、まあ大体その住民に頼まれるみたいな感じで、炙り出していって、まあ悪党を倒すことで問題を解決して、また、こう、どこかの開拓地に去っていくみたいな、まあシェーン型のエンディングと、まあその街の、まあ誰かとそのメロドラマ的なロマンスがあって、まあ結婚してその街に残るみたいなパターンとの、まあ二択っていう感じですかね。まあここも、まあ、西部劇のフォーマットり、非常に理解しやすいかなと思ってちょっと引用しました。それからちょっと時間がなくなってきたんですが、もう一つ引用したいと思います。これは、まあ、同じ本の31ページからの引用になります。馬に乗り、牛を追い、また拳銃を通じてトラブルを解決する存在として、多彩なロケーション、派手なアクション場面を提供してくれるという意味で、確かに映画に向いた素材であると同時に、世俗的英雄として、自然と文明の葛藤と融和という西部イコールアメリカの位置を象徴する存在ともなり得た。これはカウボーイがということですね。この二重性がカウボーイを西部劇にとって特権的な存在にしている理由である。っていうふうに言っていて、まぁ、ちょっと、切り取り方が変だったんですけど、まぁ、要はその自然と文明との、まぁ、仲介に立つ。そういう仲立ちする存在っていうのが、まあ、カウボーイにはあるということで、まあ、映画によっては、まあ、非常にこの素やな、自然寺的な、その自然寄りのキャラクターとして出てくるし、ものによっては、こう、非常にその文明の使者みたいな、非常にこの秩序を体現するような、まあ、保安官型のキャラクターとしても出てくるんですけど、まあ、そこの揺れ動きはあるにせよ、まあ、暴力的な無秩序な世界と、まあ、それが秩序によって統制された二つの世界っていうのを、まあ、こう、橋渡しするような、まあ、存在として、カウボーイっていうのがいるということですね。まあ、これも、ウエスタンを理解する上で、そして、まあ、その延長線上であるハードボイルドを理解する上で結構重要かなっていうふうに思ったので、引用しておきました。はい。あとはちょっといちいち引用していくと時間がなくなっちゃいそうなので、まあ、西部劇の後、他に重要な要素として、メロドラマ性というのが指摘していて、まあ、結構イメージとしては、あんまりそのアクションの部分ばっかりっていうイメージがあるかもしれないですけど、意外と、こう、男性主人公とヒロインとの恋愛っていうのが西部劇にとっては、ま、重要だということを、まあ、32ページあたりで指摘していらっしゃいますね。で、それは割とその、まあ、知的で、この文明を象徴するような女性が、まあ、そうやなカウボーイと、こう、結婚することで、何かこう、自然と文明がなんか無理やり、この、アウフヘーベンされるというか、まあ、その、融和するみたいな、その、ストーリーを語る、割とそういう物語上の装置として、結構その女性キャラクターが、まあ、扱われることが多いっていうことが指摘されています。はい。で、まあ、西部劇の特徴を、すごくざっと見ていったんですが、ようやく西部劇とハードボールドの、連続性の話に入っていきたいと思います。もうちょっと疲れてきたんですけど、どうしようかな。まあ、本当はちょっと細かく引用したかったんですけど、時間の関係で、引用はせずに、まあ、ちょっと僕の口頭での要約で説明をしていくっていう感じになってしまうんですが、まあ、二つの概念、から、その西部劇とハードボイルドの連続性というのを見ていきたいと思います。まあ、結構、まあ、カウボーイとハードボイルドに描かれる私立探偵というのは似ていますよっていう話は、まあ、いろんな評論家がしているんですけど、まあ、具体的にどう似てるのかっていうのは結構、その具体論になると割とふわっとした話は多くて、挙手的に見ると確かに連続してるんだけども、まあ、細かく見ていくと、どういうふうに、まあ、その、系譜っていうのが続いているのかっていうのは追うのは難しいっていう、まあ、結構難しい研究領域ではあるんですよね。
で、その中で、まあ、その二つのジャンルの共通点を指摘したものの中で、まあ、重要かなと思うものの一つとして、まあ、やはりこの人は外せないと思います。ロバート・B・パーカーが、彼がもともとハードボイルドについての博士論文を書いてるんですが、まあ、それを、単行本として、リライトしてまとめたもの、ハメットとチャンドラーの私立探偵という本があります。その中にディアスレイヤーという概念が出てきます。まあこれは非常に重要じゃないでしょうか。まあこれは、説明難しいんですけど、まあアメリカの19世紀ぐらいの、まあ文学にまで、まあハードボイルドのその起源っていうのを遡っていって、まあ開拓地を舞台にした、まあ小説ですよね。まあ、特にジェームズ・フェニモア・クーパーっていう、小説家が作った、まあ、ナティ・バンポーっていう、まあ、フロンティアのキャラクターっていうのを、まあ、中心に据えてこの概念っていうのを説明してるんですけど、ナティ・バンポーは、まあ、その中の一作が鹿殺し、ザ・ディアス・レイヤーっていう小説があって、まあ、そこからこのディアス・レイヤーって言葉を取ってるんですけど、まあ、要はその自然の中に一人で入っていて自分の信念を曲げない。そういう、まあ、そのストイックな男のことをこのディアスレイヤーっていう概念で言っていて、まあ、このキャラクターのある種の型みたいなものが連綿とハードボイルドの私立探偵まで流れ込んでいるという議論をしています。ここでロバート・B・パーカーの議論で面白いなというふうに思うのは、ディアスレイヤーは彼の信念を証明するために常にこの自由な未開拓の土地というのを必要としたっていう議論をしているんですよね。つまりそういう危険な自然の環境の中での冒険を通してようやくディアスレイヤーは、まあ、ヒーローを足り得ていたんだけれども、そういった、まあ、開拓地の余地っていうのは私立探偵には残されていないと。そのために、私立探偵はある種こう内向して必ず勝ち目のない戦いをしている、まあ、都市の腐敗した道徳に対して終わりのない戦いをしているというような議論を展開しています。僕の理解では、まあ、このディアスレイヤーの議論っていうのが面白いのは、そのフロンティアが東から西へと動いていくっていうその空間的な運動と、それが一番西までたどり着いた時に私立探偵の心の中にこうフロンティアっていうのが入り込んで、そこを最後の砦にしたっていう、その空間の話がいつの間にか内面の話に転換しているっていう、その2つの議論を結びつけているところが非常に面白いし、まあ、興味深いところだと思っています。これはちょっとこれも時間がなくてあんまり説明できないんですけど、フレデリック・ターナーっていう、歴史学者がいて、フロンティアっていうものをアメリカ人のそのアメリカ人性というかアメリカ精神みたいなものとまあ結びつけた、まあ、多分最初の理論家で、要はそのイギリスから離れて西へ西へ進むほどアメリカ人はアメリカっぽくなっていく、自主独立の精神であるとか新種の精神であるとか、まあ、新しいものとか、そういうものにどんどんそのチャレンジしていく精神とか、まあ、自由っていうのをこう獲得していったっていう風な、まあ、議論ですね。アメリカ人の、まあ、要は国民性とフロンティアのその、西へと進む空間的な動きっていうのを、まあ、結びつけたんですよね。まあ、その延長線上に、やっぱりロバート・B・パーカーのディアス・レイヤー論っていうのもあって、まあ、実際この論文の中でもフレデリック・ターナーに、言及されてます。はい。ただ、まあ僕が読んでて、どうなのかなっていうふうに思うところもあって、まあよりそのハードボイルドと西部劇の連続性とか、まあハードボイルドについての議論そのものをこう深めていくために、あえて反論もしたいと思うんですが、そうですね、ロバート・B・パーカーそのものっていうよりは、そもそもその、まあフレデリック・ターナーのフロンティア理論とか、もうもちろんこれも、まあ古い理論なんで、たくさん批判もあるんですけど、まあ、フロンティアっていうその空間における物理的、精神的なそのカウボーイの自由っていうのを、まあそのフロンティアが進む方向に沿って、で最終的に一番西にたどり着いたら、この私立探偵の内面にフロンティアが移ったっていう話にまあ回収しているんですけど、まあそういうストーリーにすると確かにこうわかりやすいんだけど、ただその空間的な話がこういつの間にか内面の話にすり替わっている、そこにまあ、転換が起きているっていうのは、まあ、比喩としては面白いんだけれども、具体的な理論としてはそれによって何が説明できるのかなっていうのは、まあ、ちょっと慎重に見ていった方がいいかなっていう気はします。っていうのは、その、ハードボイルド
小説っていうのは、まあ都市の小説として結構無前提に、まあ、空間的な物語として理解されている節があるし、まあ自分も結構そういう、あの文脈でこの番組でも触れることが多いんだけども、西部小説の方が割と空間的な描写はこう丁寧になされていて、ハードボイルド小説は結構その一つの都市を舞台にしたっていう感覚もそんなに強くないし、実はあんまり空間的な性質が強くない。特に初期の作品に関してはそうじゃないのかなっていう気もしていて、少なくとも、その、西部劇や西部小説のような、に描かれていたものののような形ではその空間っていうのは扱われていないから、まああんまりその、そもそも、その、空間的な文脈でハードボイルドについて、まあ、西部劇の延長で無理やり語るっていうのはどうなのかなっていうのが、まあ僕の、疑問としてはちょっとありますね。そして、もう全然時間がないんですけど、もう一つ。亀井俊介さん、まあ、非常に、高名なアメリカ文学者の方なんですけど、この方がですね、アメリカンヒーローの系譜という、まあ、非常にそのものズバリなタイトルなんですが、素晴らしい研究書を残してまして、その中でアメリカのアダムという概念に触れています。まあ、これは、まあ、ディアスレイヤーとほぼイコールなんですけども、まあ、その自然の中で、自分の力だけを発揮して、こう、どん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 文明を作っていく、まあ、開拓を進めていく、そういう、ある種のアメリカの、なんでしょうね、神話というか民話というか、そういう、まあ、一つのアーキタイプみたいな型を、そのアメリカのアダムというふうに呼ぼうという話で、ただそのディアスレイヤー論よりもアメリカのアダムという概念は射程が広いというのがまあ特徴で、具体的にはまあリンカーン大統領とか、ポール・バニアンだったりとか、まあその民話とか、実在の人物とか、まあフィクションも含めて、まあ開拓時代の英雄とかアウトローとか、非常にその、まあ、ヒーローとしてアメリカで慕われたキャラクターっていうのをこう一気通貫に分析しているっていうところがまあ非常にこの、概念、そしてまあこの研究所の面白いところですね。まあ、ディアスレイヤーよりも、空間的な話も含まれるんですけど、まあよりキャラクター性にフォーカスした、説明になっているっていうのも特徴的かなと思います。このまあアメリカのアダムの特徴として何か僕はハッとさせられた説明があったんですけど、一つの宿命を抱えているっていう話をしていて、要はその自然と文明の矛盾っていうのを抱えているという話がまあ非常に興味深くて、アメリカのアダムはまあそのやっぱりある種のフロンティアを前提にしたヒーローで、その自然の中でその個性をこう初めて発揮できるんだけれども、ただその属性としてこう開拓をどんどん進めていくっていうところもあるので、彼が通った道の跡っていうのはその文明になっていると。でそうすると自分が自由を発揮できるはずの自然を自分自身がどんどん文明化していくことで奪っていってしまうっていう、そういう矛盾を抱えたそのキャラクター性を持ってるんじゃないか。でそこに結構アメリカ精神の興味深いところとか面白いところっていうのも出てくるんじゃないかっていう話をしていて、まあこれは何かこうなるほどなって思いましたし、まあディアスレイヤー論にまあ近いですよね。やっぱり似てることではあると思うんですけど、まあでもちょっとまた微妙に違う角度から説明していて、これはこれで興味深いのかなっていうふうに思いました。ただまあ残念ながらというべきか、20世紀以降のヒーローについてはあまり分析がなされていなくて、まあハードボイルドもまあ、結構対象外なんですよね。なので、まあ、そこに関しては、まあ、そのアメリカのアダムっていう概念とハードボイルドをどう接続するか、まあ、しないのかっていうことも含めて結構課題として、まあ、我々に残されているっていうところではありますね。まあ、でもこのアメリカのアダムっていう概念を介してハードボイルドを見てみると、やっぱりそのアメリカのその古いこの、まあ、民話から続くそういうストーリーの連続性の中にハードボイルドっていうのはあるんだなっていうのはこう非常に一見してわかるところかなという気はします。はい、それではちょっと長くなったんですが、最後に西部劇とハードボイルドの断絶
まあ相違点ですかねっていうところにもちょっと触れて、今回締めたいと思います。はい、まず空間的なことに関してなんですけども、開拓地からですね都市に舞台が移って、まあ、西部劇においては自然と文明がこう接しているっていう、あの異なる種類の空間がまあ同居している空間だったのに対して、まあ、ある種そのこう高層建築がこうずっと立ち並んでいるような、まあ、同質の空間っていうものに、舞台が移ったのかなという気がします。それによって、まあ、その外部っていうものが意識されなくなって、まあ、言ってしまえば常に都市っていう一つの巨大な部屋の中にいるというか、まあ、室内空間の中にいるっていうような感じに、こう空間の感覚が移っていってるんじゃないかなっていう気はしてます。それによって、まあ、外側からこう都市を見るみたいな目線がこう得られにくいので、まあ、都市全体、みたいなことであったりとか、都市と都市の境界線みたいなことが、まあ、あまり作品のその意識に登りにくくなって、こう、ランダムに場所から場所へとこう、点々と移動していくっていう、そういう話が、まあ、多いんじゃないかな、という気がしてます。で逆に西部劇は、まあ、一つの狭いコミュニティについての話が、まあ、多かったので、まあ、街全体っていうのが、やっぱりその意識に登っていて、こう、まあ、一つの街っていうのが、まあ、物語の中で描かれていく。けど、やっぱりその、ハードボイルドでは、まあ、都市が一つには巨大すぎるっていうこともあって、まあ、一つの都市論っていう、そういう感覚っていうのは、まあ、実はあまり強くないのかなっていう気がしてます。まあ、さっきも触れたんですけど、イメージと話して、実は空間性が強いのは西部劇の方で、ハードボイルでは案外空間性が弱いんじゃないのかなと。特にその小説の方に関しては。で、その都市論としてのそのなんかハードボイルドってイメージを作ったのは、むしろその映画のチャイナタウンとか、まあそっちの映画の側な気もするし、しかももっと時代が、一つのその体系としての都市みたいなことが、こう、なんでしょうね。その、はっきり意識されて描かれていくようになるのは結構60年代とか、まあそれぐらいまで下るんじゃないのかなっていう気もしてるんですけど、まあまだまだこれはもっと詳細な分析がいることではあるので、まあ今はそういう、まあこれぐらいの指摘に留めておこうかなと思います。はい。それからキャラクターに関しては、まあ独立独歩な、まあ非常にその自主性の強い、キャラクターを描いているっていう点では同じなんですけど、まあハードボイルドに至って、まあより西部劇のヒーローよりも、こう、感情を失った、それを非常に禁欲的に抑制しているように、まあ見えますよね。一つには西部劇において、まあ、ちらっとしてきたんですけど、こう、結構メロドラマ性っていうのが重要で、まあ、非常にストイックな抑制的なキャラクター像ではあるんですけど、一方で、急にっていうぐらい、純愛をこう、称揚しているような部分があったりとか、まあ、ビリー・ザ・キッドのその伝説家の話もアメリカンヒーローの系譜に出てくるんですけど、非常にこの義賊的なキャラクター構成になって強調されたりとか、まあ、奥さんをすごくピュアに愛しているみたいなそういう伝説も加わったりとか、まあ、結構そういうなんでしょうね、センチメンタルな部分っていうのもまあ西部劇のそのヒーローにはあったと思うんですけど、まあ、例外的にその異性愛的な部分でそれが許容されていたというべきなのか、どうかわかんないですけど、まあ、それすらハードボイルドのヒーローには許されていないように見える。これは結構、まあ、アメリカンヒーローの系譜の中で、ちょっとハードボイルドは独自性を持っているのかなっていう気はしますよね。まあ、それはなぜなのかっていうのは考えていかなくちゃいけないっていうのと、まあ、それと関連してコミュニティへの定住っていうエンディングが、まあ、そう結婚して、まあ、村に落ち着くみたいな、そういうエンディングが、まあ、結構西部劇には、まあ、まああったのに対して、ハードボイルドは、まあ、そういうオチっていうのが、まあ、あんまりない。かといって、どこかのその、遠くのフロンティアに去っていくみたいなこともないから、一つの、こう、都市にずっといるんだけど、ただ、どっかのコミュニティに定着するみたいな、結婚するみたいなことも、まあ、あんまりないのかなっていう。なので、こう、宙ぶらりんな状態でずっと一つの都市をさまよっているっていう感覚もありますよね。そんなところですかね。
あとは、まあ、最も重要なこととして、孤独っていうことについても、まあ、変質が見られるのかなっていう気がします。まあ、西部劇の頃からですね、それこそ、ナティーバンポーも、ほっといてくれよ的なことを非常によくぼやいているキャラクターですけども、まあ、そういう孤独の予感のようなものはあったんですけども、どっちかっていうと一人でいることっていうのは、まあポジティブなこととして、まあ自分で積極的にこう、まあフロンティアの奥地にこう引っ込んでいるような、まあキャラクターっていうのが多かった、だと思うんですけど、まあそれがより、ネガティブなものとしてこう捉えられていくっていう変化が一つあるのと、つまり孤独というものが単に一人でいるという状態から、多くの人の中にいるんだけれども一人ぼっちにいる、感じられるという、まあ、近代的な孤独というものに変質したというのが一つ指摘できるんじゃないかなと思います。まあなんですけど、ダシール・ハメットとレイモンド・チャンドラーでは、まあその孤独の描き方も多分違うし、まあ個々の作品でもまたね、描き方違うでしょうし、まあもっと精密に分析していく必要があるのかなっていう、作家ごと、作品ごとに、まあどういう風に描かれているかっていうのをもっと見ていかなくちゃいけないなっていう風に思ってます。ちょっとまとめ的なところに入っていきたいんですが、まあそうですね、西部開拓における孤独っていうのは、ある種、まあその、ナティーバンポーにしても、まあバッファロービルにしても、まあその有名な開拓時代のヒーロー、みんなそうなんですが、一人きりでいる人間っていうのはその英雄的な人間で、こう、やっぱり孤独になるってことは有名になることと、こう、同義だったと思うんですよね。あの人はたった一人でこの開拓地で生きているすごいっていう風にこのどんどんこうみんなが民話を作ってその人について語り継いでいくっていうまあヒーローになっていくっていうのがある種西部開拓での中でのまあ孤独だったんですけど、都市における孤独っていうのはまあこれと真逆でまあ匿名になることなんじゃないかと。ダシール・ハメットのまあ赤い収穫の主人公には名前がなくて単にオプっていうのはまあ探偵ってことですけど、っていう風に、まあ、記号として呼ばれているわけです。まあ、それはつまり、この、都市に住んでいる人間っていうのが、まあ、本質的に誰とでも置き換え可能な存在であるっていうことを結構、その、予感しているんじゃないかなと思っています。そういう、まあ、誰でもないし、まあ、誰とでも交換できるっていう意味での、そういう匿名性みたいなものを、まあ、都市の孤独っていうのは、やっぱり特徴として持っていて、まあ、それはやっぱり西部開拓の中でのこう有名人としての孤独っていうのとはまあ全然意味合いが違うのかなっていうふうに思いますね。まあ、ただその近代的な孤独っていうのがまあ描かれていく中で誰とでも置き換え可能であるっていうことはその男性であるっていうことにもあんまり意味がないっていうことになって、孤独な主人公っていうのがまあ男らしさからも切り離されていく契機っていうのもまあこの孤独っていうものの意味が変わったっていうことと、関係があるんじゃないかなというふうに思っています。まあ、後にロバート・B・パーカー自身が女性探偵を主人公にしたものを書いたりしていきますけども、まあ、そういうところも、まあ、西部劇と、まあ、西部劇にも女性ヒーローものあるから、まあ、なんとも言えないんですけど、まあ、そこも一つ、ちょっとハードボイルドになって変わったところかなと思います。はい。まあ、結構取り留めもない話になってしまったんですが、とりあえず、まあ、今分かっていることを整理してみたっていう回ですね。ちょっとあまりにもとっちらかってしまったので、まあ、まだいつか、文章なりなんなり、もうちょっと分かりやすい形で、まとめたものを出せればなと思ってます。また次回は、まあ、この文脈で、まあ、ネオウェスタンの話ができればなというふうに思ってます。それでは今回はこのあたりで失礼したいと思います。ご清聴ありがとうございました。